どうも太一です。今日は僕がおすすめするマイクロソフトチームズのベストプラクティスについてちょっと紹介したいと思います。最近チャットの話をしてばっかでしたけど、今回はそのチャットではなくてチームのチャンネルの投稿の方の話です。よく聞く声としてチームズの検索機能ダメじゃんっていう声ですね。検索機能っていうよりかは、日本語だからっていうところも関係すると思ってて、それはおそらく今後もあまり期待しない方がいいと思うんですね。ただ僕は仕事でも家庭でも Teams すごく使ってるんですけど、検索機能がダメだと思ったこと一回もないんですね。一回もはちょっと言い過ぎかもしれないですけど、もうほとんどないんですよね。そもそも検索をほとんどしないんです、仕事でもですね。毎日かなり使ってるのにっていうところなんですけど、でなんでだろうって思ったけど、これ自分でもしっかりした回答出せていません。ただ一つあるとしたら、検索をしなくても探せるように心がけてるっていうところがあるのかもしれないです。そういう観点から今日はチームのチャンネルの投稿ではスレッドの件名が大事ですよっていうお話をしたいと思います。ではスタート。ということで本題に入る前に少し整理すると、マイクロソフトチームズでいわゆるチャットベースで会話ができるところっていうのはチャットとチームのチャンネルの投稿の2種類あります。チャットの方は、LINE とかおそらく多くの人が使い慣れているいわゆる本当のって言い方あれですけどチャットですね。一方チームの中のチャンネルのこの中のその投稿タブの中はチャット人と似てるし文字でやり取りする場ではあるんですけど、大きな違いがスレッド形式であるっていう点ですね。これは話題ごとにスレッドを立てられるのでチャットよりも情報がこう整理されやすいんですね。ただ整理しやすいはずなのに検索に頼るのは結局整理されていないんだと思うんです。そんな時の一つの解決方法がスレッドの件名を入れるという方法だと思うので、実際に同じ会話をしているけど件名が入ってると入ってないで2つちょっとチャンネルを用意してみたので比較しながら説明してみたいと思います。まずその前にスレッドの件名について知らない人もいると思うのでちょっと説明したいと思います。こっちまず普通のチャットですね。チャットの場合はこれ件名入れられないんですね。ここ件名を入れる欄がないっていうところです。なので実は件名を入れるってチームのチャンネルの投稿だけの機能になっています。でチームのチャンネルの投稿のところに来てここで新しい投稿をクリックしますと、そうするとここには件名の入れる欄がないんですよね。これがちょっと分かりにくい部分だと思うんですけども、左のこの下のところに A っていうやつがあって、これをクリックするとこの書式が展開されて、ここにこの件名を追加するっていうところがあるので、ここで、こう入れることができるという感じですね。なのでここの A っていうところを展開させるっていうところが、大事なポイントになってきます。あとはコントロールシフト X だったっけかな、そうですね、コントロールシフト X でショートカットキーになったりとかするので、必ず新しい投稿をするときは新しい投稿ボタンを押してから書式を展開させて件名を書くっていう風にするといいです。まずはチームのチャンネルの投稿にある件名のお話でした。じゃあ見ていきたいと思います。こちら件名を入れていないスレッドがあるチャンネルですね。一方こっちは件名を入れてあるスレッドのチャンネルですね。このように中身全く同じなんですけど件名を入れてるか入れてないかの差というところになってきます。じゃあまず件名のないチャンネルの方をこう見てきた時にパッと見このスレッドで何が書かれてるかどうかって分かりにくいと思うんですよね。で例えば一番上なんかは一番最初にメンションをつけてるこういう書き方をする人もいると思います。そうするとこれだけで
何書いてるか分かんないんで展開しなきゃいけないと。で展開してパッと見た時に、あ、顧客が契約してるマイクロソフト365などのライセンスを教えてくださいっていうところで、あ、そういう話題なんだなっていうところにようやく気がつきますという感じですね。これが例えば件名のあるチャンネルだとパッて見た時に、あ、このスレッド顧客のマイクロソフト365のライセンスについてとか、このスレッドは提案資料の書き方とテンプレートについて質問してるとかっていうのがパッと見で分かると思うんです。そうするとこのチャンネルの中に昔、あ、こんな会話してたなっていうのが、あって、で探したいなっていう時にこっちの件名がない方だといちいちこうやって確認しなきゃいけないっていうところもあるので時間がかかる。だから結局検索しようと思って検索すると思い通りの結果が出なくてチーム図使えないみたいな感じになっちゃうんですね。タイトルが書いてあればもうこれを見るだけで、スクロールするだけでスレッドがある程度こう見て把握できるので絶対この方がいいと思うんですよね。でとにかくこのメッセージの欄なんだけど、まあ、だいたい 1,2,3,4,5 行目あたりぐらいからこう見えなくなってきてると思うんですね。こっちも 1,2,3,4,5 なんですね。なのでこの最初の5行のところである程度このスレッドの内容が要約してあるような出だしになっていればまあ問題ないとは思うんですけど、ただ件名に書いてあればフォントのサイズも大きいのでやっぱこの方がいいのかなとは思います。あとね、これも人によって性格あると思うんですけど、例えばこうやって皆様お疲れ様ですみたいな感じで挨拶ってメールは必要だけどチャットはいらないから抜いた方がいいよねみたいな話よく聞くけど、別にそれも人によって性格があると思うので書きたい人は書くと思うんですね。でそれも書くなっていうルールにするっていうのもまあなかなか息苦しいのかなとも思います。でまあこうやって件名を入れるっていう癖だけをつければ、まあ、例えば直近1ヶ月2ヶ月程度だったら、まあ、チャンネルの規模にもよるでしょうけどスレッドの数なんてまあたかが知れてると思うので検索に苦労して探して文句を言うよりかはスクロールしてこのタイトルだけ見てスレッドからこう探すっていう方法の方がまあまだマシなのかなと思います。で例えばなんですけどスレッドを立てる人がちゃんと、このスレッドを責任持つっていうことにして中身でこの返信次第でちょっとこのスレッドの中身の趣旨、会話の趣旨が変わったなって思ったら改めて編集をしてここの件名を変えるとかってメンテナンスもするとさらにいいのかなと思います。例えばなんですけどこのスレッドは営業活動からウィーンまでの経緯を共有しましょうっていう話なんですけど、会話のやり取りの中で、やっぱチャットじゃなくてワンノートで共有することにしましたっていうところで、こういう大事なことが書かれていたらこのスレッドの件名だけ見て分かるように例えばなんですけど編集っていう風にして、まあ、例えばこういう風に、ノートタブ参照みたいな感じで件名をこう変えるだけで、まあ、パッと見た時にあこのスレッドの結論はノートタブを見ればいいんだなっていうところで、分かるんじゃないかなと思います。まあ、なのでそういうこともあってだろうけどチャンネルのこの設定チャンネルの管理っていうところにこのモデレーションっていうこのモデレートの機能っていうのが、まあ、実装されたんですけどもこれって結局誰でも気軽にチャンネルを立てられないようにするとかっていう設定もできるんですね。そうすることによって、まあ、しっかりとスレッドを責任持って管理しましょうというところにもつながるんじゃないかなとも思います。はい、いかがでしたでしょうか。まあ、今比べてみていただいた通りスレッドに件名をつけるかつけないかだけで、まあ、簡単にこう見渡すことができたりとかクリックして中身見ないとそのスレッドで何が書いてあるかどうかが把握できないっていうところから脱出できたりとかっていうところもあるので検索に頼らない方法で、まあ、目的の会話を見つけるっていうことが実現できる、まあ、そういう一つのテクニックなんじゃないかなと思います。
で、さっきも説明した通り、文章の書き方ってやっぱ人それぞれだと思います。メンションの付け方、頭に持っていくか後ろに持っていくかとか、挨拶どうしても入れたいんだよねとかっていうのもあります。結論を先に書いた方がいいのか後に書いた方がいいのかとかっていうところもあると思います。なので一つのメッセージがこう折りたたまれた時に最初の4行半ぐらいしか表示されないっていうところもあるっていうところも鑑みて、まあいろいろやっぱりそういうとこも踏まえて、チーム内でとか組織内で細かいルールを例えば決めたとすると、それはそれでやっぱり息苦しいじゃないですかと。なのでまあそういう変なルールをたくさん作らずに、スレッドを立てるときは件名を的確に入れましょうっていうたった一つのルールだけで、もしかしたらいろいろと快適になるかもよっていうお話でした。でこれは一人でやっても意味がないことなので、もし今ある課題がこれで解決できるとしたら、それをこうチーム内の人に説明して、ちょっと件名をつける癖つけてみましょうかみたいな感じで提案しなきゃ、一人だけやってもダメだっていうところでもあります。ということで、もしよかったら試してみてください。それではアディオース。